最近人気が出てきたって話を聞いたんで、でもう20年このクルーズやってるんですけれども、20年やってて初めてなんですが、だいぶ人気が出てきたということで今回来ました。お客さんが550人で、乗組員が480人です。お客さんは全員日本人です。あそこのメルカドが美味しそうでしたね。あそこはお客さんも喜んだんだと思います。そう思いますよ。イエス。し